川崎市立日本民家園では3月2日まで旧菅原家雪囲いの特別展示が行われています。雪囲いは家を雪から守るために古くから雪国で行われていた伝統技法です。家の周りをかや束やかやすだれで囲うことで雪が家の中に入ってこないようになっています。こちらの家は山形県の鶴岡市から移築されました旧菅原家住宅といいます。菅原家は豪雪地帯にあった家なんですけども、当時の雪囲いの再現展示を行っております。秋にですね、山からこの茅を取り入れて一冬雪囲いに使い、春雪が溶けたら屋根の補修に使っていきます。雪囲いというのは雪とそれから寒さから家を守るための工夫ではあるんですけども、家の中が暖かいかというとそんなことはなくて大変寒いのが分かっていただけるかと思います。こちらのですね、家のご家族に話を聞いたことがあるんですが、冬なら冬でそれなりの楽しみ方があったそうです。雪囲いをすると家の中は真っ暗なんですが、どぶろく作りが一番楽しかったっていう話を聞くことができました。どぶろくというのは要するにお酒なので、飲むことで体を温める、そういった効果もあったんだろうと思います。日本民家園は東日本各地から全部で25の建物が集まっています。それぞれの地域、それぞれのご家族で様々な暮らしがございました。そういった家の暮らしをですね、想像しながらお客様には歩いていただければいいなというふうに考えております。ぜひ民家園においでください。